こんばんは。ノスタルジックラジオのお時間です。今回は吉魔女タレントの代名詞ともいえる藤田のり子さんの過激すぎる性生活についてです。浮気相手である医師との関係についても詳しく迫るとともに、驚きの現在の様子についてご紹介いたします。ぜひ最後までご覧ください。藤田のり子さんは1967年に松竹に入社しました。入社当初は端役専門の女優として活動していましたが、ほとんどテレビ画面上では認識されないような存在でした。ただ10代の頃からクラシックバレエを習っていたため、体がとても柔らかく火の打ちどころがないほどのスタイルだったことから、当時の藤田のり子さんは和製マリリン・モンローと呼ばれていました。当時のことを藤田のり子さんは、ボーイフレンドは常に10人以上はいたと語っているように、モテまくっていたようです。この美貌に男性が寄りつかないはずはありませんね。若い方の中には違和感を覚える方もいるかもしれませんが、当時の時代背景的には複数の男性と交際した経験を芸の肥やしにするといった時代でしたので、この件に関して世間からバッシングを受けるということはほとんどありませんでした。そんな藤田のり子さんに女優としての転機が訪れたのは、メスがオスを食い殺す3匹のカマキリに出演した時です。端役ではあったものの、これまでとは違いセリフが与えられたため、世間にも藤田のり子の存在が浸透していきました。さらに1968年に公開されたフランキー堺さんの映画「喜劇大安旅行」では無賃乗車を疑われるシーンで、世間の男性の目を釘付けにする大胆な演技で注目されました。そんなに疑うなら調べてよというセリフを発しながら、自分の手でスカートをまくり上げるお色気シーンが印象的でした。当時から絶世の美女として人気が出始め、女優としていよいよ本格的に活動をしていくのかに思われた1970年10月に芸能界を引退します。引退理由は結婚でした。お相手は当時幕内力士として人気急上昇中だった各界のプリンスこと貴乃花さんでした。その後1971年に長男花田勝さんを、1973年には次男貴乃花浩二さんを出産しています。それ以降は記憶に新しいという方も多いと思います。若隆兄弟の母として双子山部屋のおかみさんとして各界に多大なる貢献をしてきました。2005年5月に亡くなった元の双子山親方は、藤田のり子さんのことを溺愛していたとも言われています。長きにわたって双子山部屋のおかみさんとして部屋を守ってきた藤田のり子さんですが、2001年に浮気疑惑が巻き起こります。巡業等で部屋を留守にしている間、巡業先から定期的かつ頻繁に電話連絡をしてくる双子山親方に嫌気がさして浮気に走ったと言われています。浮気相手とされているのが、藤田のり子さんよりも年齢が18歳年下の医師の男性です。男性との馴れ初めは入院先の自衛隊病院で藤田のり子さんの担当医となったことだと言われています。一部では本当の浮気相手は輪島ひろしさんなのではないかと言われています。双子山親方と輪島ひろしさんは同じ相撲界ではライバルとして張り合っていましたが、プライベートではとても仲の良い親友でした。藤田のり子さんと双子山親方と輪島ひろしさんの3人は周囲も認めるほど仲良しで、頻繁に交流があったそうです。よくある普通の関係と言ってしまえばそうなのですが、輪島ひろしさんは双子山部屋にもしょっちゅう遊びに来ていて、時には宿泊することもあったようですので、藤田のり子さんとの間に何もなかったとは言い切れません。そしていつしか
この家族ぐるみの関係を深読みした人たちからこんな噂が立つようになりました。若鷹兄弟の顔が似ていない、貴乃花が輪島さんに似ている、藤田のり子さんが輪島さんと浮気をして貴乃花さんを出産した、この件に関して当の藤田のり子さんは DNA 鑑定してこの噂が完全なデマであることを証明したいと言っていました。しかし一方でこんな気になる情報もありました。以前は双子山部屋の金庫の中に貴乃花と俊明さんの髷が保管されており、部屋の関係者もそのことを把握していました。ところがある日を境に金庫の中に大切に保管されていた髷がなくなってしまったということです。そしてそのある日というのが藤田のり子さんと輪島ひろしさんが不倫関係にあったのではないかという報道が出始めた日なのです。もうこの段階で完全に白とは言い切れませんが、髷がなくなってしまった以上、輪島ひろしさんと貴乃花光司さんの親子関係を DNA 鑑定することはが難しい状態です。藤田のり子さんは離婚理由を、それを言えたら楽ですけど絶対に言えません、明かすことはできないと語っています。藤田のり子さんの息子さんが異父兄弟であるという噂もあります。貴乃花光司さんと花田勝さんが異父兄弟だとの情報の出どこは、元プロ野球解説者の佐々木真也さんの講演会での発言です。佐々木真也さんがある講演会で行った発言は以下の通りです。若鷹は本当の兄弟ではない、この根拠のない不用意な発言により噂が大きくなってしまい、最終的には佐々木真也さんが双子山親方等に謝罪をすることで事態が収束しました。いくら世間の注目を浴びようとしたためとはいえ、あまりにもデリカシーのない無責任な言動ですし、当の双子山親方と藤田のり子さんにとっては甚だ迷惑な話です。この佐々木真也さんの発言に端を発して、藤田のり子さんの浮気相手と離婚理由が輪島さんだというふうに言われるようになりました。双子山親方、輪島ひろしさんのお二人が亡くなった今となっては当時の真相を突き止める術がありません。そんな藤田のり子さんですが、2012年8月に熟女好き芸人ピースの綾部裕二さんと30歳差熱愛疑惑騒動が起こります。双方とも熱愛を否定しているものの、いずれも嬉しそうに取材対応をしており、何もないとは思えない雰囲気。実は二人の関係の背景には報じられていない秘密があったそうです。綾部裕二さんに近い関係者は、綾部は夏に入って都内高級住宅地にある藤田宅マンションを頻繁に訪れています。双方の友人らが複数集まり、藤田の手料理を食べるなどして過ごすようですが、綾部が単独で藤田宅に行ったこともある。綾部は後輩芸人らに、藤田さんと一夜を共にしたらもう他の女とはエッチできない、最高の女だよと話しています。と耳打ち、綾部裕二さんはつくづく女好き。藤田のり子さんもかつて18歳年下の医師との不倫騒動を起こしたことがある。ならばこのまま30歳差熱愛と行くのが自然ですが、なぜかすんなり恋人関係になれない事情があるそうです。二人の知人の多くは、恋人関係に踏み切れないのは綾部のスカトロ趣味に違いないとささやき合っています。綾部裕二さんがスカトロ、つまり女性の大便好きなのは有名な話。関係を持った女性にそれを要求するのは、綾部裕二さんと行為に及んだ女性の何人もが証言しています。清潔好きでプライドの高い藤田のり子さんが
男の前で脱粉することは考えられないと多くのファンからは見られていましたが、噂に拍車をかける目撃情報が入ります。なんと藤田のり子さんがスーパーでおむつを購入している姿が目撃されたというのです。藤田のり子さんはもとより一晩10回や女一男さんなど性に奔放だったことが噂される伝説が数多くあります。そんな中で藤田さんと三アナ性交を経験したという信憑性の低い書き込みがあったこともあり、綾部さんの噂とスーパーでの目撃談が合わさって、藤田のり子さんが過度な肛門性交マニアでおむつなしの生活ができない体になってしまっているという噂が回ってしまいました。真相は藪の中ですが、年齢も年齢ですので安全面に配慮した性行為を行ってほしいですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。